はい、今ヘッドスピードの原理ですね、であと速度の出し方についてお話ししましたが、次、非常にこれは皆さんもよく聞くと思います。ゴルフにとって何が大事なの？リズム。リズム、うまいリズムを取らないとうまくなれない。で、ゴルフのリズム、すごくアバウトに聞こえるんですけども、実は正確に言うと4種類に分かれます。たって4つしかないんです。その中で一番やりやすいリズムを使えば、皆さんの体は非常にスムーズに動きます。まず一つ目、こう構えた状態から1っていう1拍子的に動く人、もうずっと流れなんです。1って打つタイプ、これはプロゴルファーでいうとファウラーとかが近いですかね。で、次の2つ目、これは皆様もよくご存知、松山プロとかが構えて1、2、3で振る、すごくこうトップで間が強い人、昔で言ったらチャーシューメイもそんなイメージに近いですかね。非常にこのあと知ってるプロで言うと藤田プロとか、ちょっとトップですごく間が大きくて、そこからスパーンと振っていくタイプ。次、アーニーエルスとか、ちょっとスイングリズムはゆったりで流れるように打たれる方は構えて1、2、3かの違いなんです。上の間がちょっとその前よりも少なめの人。あと海外の飛ばし屋に多い、先ほどそのトップまで上がるのに早い方がいいんじゃないかって話があったんですが、その早いテンポで打たれる方がよく使ってるのが、構えて1、2って振ってしまう。1、2って、この4つに分かれます。このリズムの一番好きな、皆さんがものすごくやりやすいのがこの4つのどれかにあります。必ずあります。それを選んでそのリズムに乗って打てば、皆さんの体ってすごくスムーズに一気にフィニッシュまで振り抜くことができます。